決めつけてそれでも生きてるの。好きでもない男に好かれたってめんどくさいし、ネガティブツイート限定公開ネットで有名なあんたもギリを食べっと寝転んで中指で言って本当は認めてもらいたい。東京女子はこじらせてネットの中引きこもってグレッチグーグル検索ヒットはおっちゃんの別、ネットが消えていって私の下技でいって四方八方いたちここ妄想しかやんがる。ここ無理絶対無理でも誘われないのも寂しい。女ってのはめんどくせえ嘘つきばっかめんどくせえ。30歳少女 BL 中で受かってやってパッとやって本当はそうなりたいんです。私はカゴの鳥なんです。東京女子はこじらせネットの海に飛び込んで教えてくポイントマーク神子に劣等感に寄り添って NS だってのかして超旋盤お医者ごっこ妄想しかやんがる。私は本当は自由人なんだか今は不自由人がんじがらめこんがらがってコンプレックス女子はこじらせてネットの中沈み込んでマーシャルグーグル検索ヒット信号を久保US 間に飛び込んでいつかここまで迎えに来て今日も私はこじらせネットの中引きこもって知ったかぶって嫌われないように劣等感消えていって今夜も下技でいって四方八方いたちここ妄想しかやりがる No, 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 no